ちょ、あっちゃんです。今ちょうどね、アマゾンさんの荷物が届きました。何が来たのかっていうとね、ちょ、あっちゃんです。今ちょうどね、アマゾンさんの荷物が届きました。開けましょう。これ何が来たのかっていうとね、ちょっとね、最近ね、撮影するのにちょっと角度的にね、昨日編集してたのよ、動画を。で見てたら外食動画で食べ物がちゃんと映ってない。あっちゃんを映すと食べ物が映らない、食べ物を映すと食べてるところが映らない、なんかっていうのがあってね。でやっぱりね、お皿のもんやったんやけど、うどんとかラーメンとかやと中が映らない。だから三脚がね、低いのよ、実質。だから三脚が低いから高さ持ちたいなと思ってね、調べとったらね、いつもね、あっちゃんね、マンフロットのこのハンディ三脚、これすんごい加減いいのよ。この、まあ、フラフラやねんけど、これでボタンを押すとこの雲台が動くのね。でこれで角度を変えられんのよ。で角度とかで離すとぴったり止まんねんね。すんごい使い勝手よかった。これイタリア製やねんけどね、そんな高くないねん。これ3000円か4000円かそんなもんやってんけど、これがねすごい良かったんけど、高さが足らんのよ。でしっかりね、この広がってええ感じに止まるから良かったけど、何分高さが足らんかっていいの探しとって、で今この使ってるこの三脚もいいねんけど、高さ的にはいいんやけど、低くならない、これ以上。それとでかい、傘が高い。この傘の高さで、やっぱあっちゃんってほら、お出かけで撮るやん、外へ出かけて撮って、それも何ていうのかな、荷物が大変なのよ。で荷物が大変やから三脚をね持っていくとかなりの荷物になって、大荷物になんねんね。できる限り撮影には荷物を持っていきたくない。反面やっぱりできる限りいい撮影をしたいっていうのがあってね。でね、三脚を探しとったんね。そしたらちょっと面白いもん見つけて、何がいいのかっていうとね、あっちゃんまずね、三脚にはいろいろ条件があって、まず三脚を握れること。なんで握れるかっていうとね、もう一台カメラがあると分かりやすいか。カメラをね、三脚にくっつけるんよね。まあ、こうやってくっつけるんだけど、三脚にくっつけたらまずこうやって撮影すんねん。こうやって撮影するね。で持つ時にここ持つのもいいんやけど、ここ持つよりもここ持った方が絶対ブレが少ないね。とそれと高さを稼げる、ちょっと高いところで持ったり、こうやってしっかり握れる。でっていうのがあって、握れることが大事と、置いた時にバランスよく倒れない。結構カメラって重たいからタテンって倒れたりするのね。でこれをまだこれてんやけど、こうやって下向けて撮るとき重さで前くんのよ。それがしないために足の広がりってすごい大事やねんね。それも全部考慮しとってね、探しとってんけど、そうすると高さを稼がれへんのよ。で高さを稼ぐのにこれ握れる。で足がどないすんのかな。あ、しっかりしてるな。しっかりしてるけどチャッチーな。足が結構広がるし握れる。でこれよりちょっと長いねんけども、そんなに結構軽い、重さ的に変わらん。それと、まあ、ここつけない。これはね、ボタンで角度変えられないけど、こっちネジやねんね。ネジでまあ緩めて変えるタイプやねんけども、でこれで締めていくタイプやねんけどもね、何がいいのかっていうと、高さが伸びんのよ。だから三脚として置いて、まあ、三脚でこう置いて高さを稼いでる。でこれで高さをね、低くもできるってやつよね。で一番
低くすると一番低くするとこれよりも低い、これよりも低く伸ばすとこんな伸びるんよね。ってことはこれ自撮り棒にも使えるのよ。自撮り棒としても使えるし、こうやってまあこうやったら多分ブレる、めちゃくちゃブレると思うね、カメラ重たいから。でもまあ、これをカメラがねまあまあ重たい、あこれここで締められるんや、んでギュッと足をね広げて置いて、でギューッと伸ばして、どうかなちょっとね角度を、ほぼ真下も取れるね。これの角度にしても、お倒れない。結構重たいねん、これ1キロ近くあんねんこのカメラね。でも結構しっかりつく。うん。で、何がいいのかってここにね、ここにあれがあるのよ。なんていうの？名前なんていうか分からへんけど、このカメラの上につく。やつね、これがいいのがね、ここにこれをつけられるのよ。ここにこれをつけることができねえね。前これこの上につけとってんけど、この横につけられない。でこれつけられないけど、ここにランプとか拡張マイク、そういうね、ガジェットをつけることができるね、拡張ガジェットで、でこれでまあこういう大きなカメラもええんやけど、何がいいのかっていうと、ここにねこのアタッチメントがついてて、あれ GoPro 用のこれつけたら GoPro とかのハンディカムじゃなくアクションカメラ、ちっちゃいアクションカメラ載せることもできるし、でこれまあね一応付属でついてきてるけども、スマホのアタッチメントで、スマホのアタッチメントをここにつけると、ここにねスマホをつけることができる。でさらにスマホの上にここにまだガジェットの台があるから、ここにランプつけたりもできんねんね。結構ね拡張性があるんね。でこうやって拡張性があるので、でまあこうやったら長い自撮り棒にもなるし短くもなるってやつね、なかなか良かったね。ランズィっていうのかな、ね、これね2300円かなんかやって、2800円ぐらいすんねん普段。これタイムセールで2300円かそんなんやったんよ。だからちょっとねこれいいなと思ってちょっと三脚探しててね、これやったら外食行った時にラーメンとかの鉢を上から移したりもできるし、でカッチュで傘取らへんのね。普通の三脚ってまあまあでかいのよ、足が長くて倒れやんようにね。でもこれ倒れやんじゃないしに、結構ねこのロー、低重心プラスチックでちょっとねちょっとチャチプラスチックの足やねんけども、ここがね結構広がるのよ。広がるってことは倒れにくい。でこの高さっていうのが、この低さがねありがたいね。低く撮りたい時もあるのよ、どうしてもその高くじゃなく低く撮りたい時があってね。でこれねゴムがあるから、この角度を浅くしても立てられる、で広げてもいいしね。で、広げたら結構重心がバランスよくなるし、ちょっと狭いところだからこれぐらいのねちょっとだけ広げても立つんよね。こういうのがね欲しかったのよ。でマンフロットみたいにこのボタンで角度変えて一番ベストやってんけど、これはネジはネジやねんけどね。また赤のね、艶消しのアルマイト、これがちょっと可愛いでしょ色が。で、ここのねこれがやっぱ気に入ったね。このここにその付属マイクとかカメラ、要はカメラとアクションカムとかカメラとモニターつけてもええし、なんか2つつけられるってことはカメラの上に1個つけるか、こことここと両方つけられるなんでね。
それもすごい良かったしでね、これを買いました。まあ、今のところまだ使ってないけど満足です。でこれが2300円ぐらいで買ったのよ。今ちょうどねタイムセールやってて2800円ぐらい定価やねんけども、たっちゃん買ったのは2300円かなんかで買ったんよね。これがね2800円定価が、でそれが、タイムセールで買ってさらにね 5% オフがついてきた。だからねまあまあ安く買えたんよ、うん、よかったなと思って。買った時はね2880円からね720円引きやったから、2160円 5% 引きも入ってね、お得やったなと思って。でまあ写真で見る感じね結構良さげやったのよ。送ってきてもねまあまあ思ったもっとシャチーかなと思ったけど思ってたよりも頑丈やった。それはちょっとね嬉しかったね。ことでね、まあこれと本当にこのアクションカメラとスマホのこのアタッチメントもついて、これ2000定価で買っても2800円ぐらいだけどもお得かなと思いますって言ってね。まあちょっとこれ使ってまた撮影、外食とかね撮影これ使ってやっていきます。これ伸びるっていうのがいいね、何でもね高さが調整できる、これの最高やと思うね。で晩ご飯の動画もねいつもねこの三脚はちょっと高すぎるからこれで撮っててんけど、ちょっと低すぎるからこれで調整できるんで、ね、これからちょっとこれ大活躍すると思うんで、またこれで撮っていくんで待っとってくださいね。で、それでバイバイ。今日のあっちゃんの、商品紹介、Amazon で買ったウランジ MP16、カメラ三脚とスマホクリップ付き自撮り棒兼、三脚、ミニミニ三脚ビデオカメラにも使用可能っていうやつね。これ、よかったよと思ってたら高評価、応援コメント、チャンネル登録してこれからのアングル期待しとってください。やったね、バイバイ。動画はやっぱ機材やと思う。